お疲れちゃんです、ラットです。というわけで今回もクラッシュロイヤルやっていくんですけど、今日はですねこちらね新鋭隊デッキ使っていこうと思います。というわけで情報修正がねありました。まあ新環境になったというわけで、新鋭隊の火力がね 8% アップ、そしてまああとコウモリの弱体化、あとはボーラーがなんかまあリワークいろいろこういじられたっていうところでまたね新しい環境になったんですけど、スペルのねダメージが全体的に下がるみたいな、まあ、こともあったんですけど、いろいろちょっとね話しながら新鋭隊どうなんだろうっていうのをちょっとね、まあ、やっていければいいかなと思います。でコウモリは完全下方ですね。で新鋭隊はもう完全強化、ダメージ 8% アップで、ボーラーがどうなのっていうのが結構注目ポイントなのかなというところなんですけど、多分新鋭隊結構強いと思ってますね、個人的には。まあボーラーが言ったら新鋭隊に対して強いじゃないですか。新鋭隊からしたらボーラーちょっときつい部分があるんですけど、なんかボーラーがね、なんか意外となんか際どいみたいな噂がね、立ってますね。本当のところどうなのかわかんないんですけど、前の方が強かったんじゃね？とはまではいかないけど、まあまあまだ、変わったばっかなんでね、本当どうなんだろうって感じなんですけど、新鋭隊がですね、こう今まで、こう結構2体の方を無視、こうできる場面が多かったんですけど、こう2体だけでも結構痛いんですよね。そう。8%アップで1体だけの火力もなんですけど、まあ、全部のね新鋭隊全体がねこいつら部隊通して火力上がってるので、それがね思ってる以上にですね 8% アップがこう6体だっけ6体いるわけですから、まあ、全体的にね火力っていうのがすぐ上がってるので結構無視できなくなりましたね。そうなんか思ってる以上になんか放置してたら、だから前までも放置してたら、え、お前めっちゃ削ってんじゃんっていうカードだったんですよ、新鋭隊って。そう。それなんですけど、こう、よりね、いや、お前削りすぎやろ、ボケっていうぐらい、削るようになってくれた新鋭隊をね、今日は使っていこうと思います。で、このデッキね、僕がたまに使うんですけども、前までロケット推しだったんですけど、ロケをノックバックが弱くなって、なんか前ほどのね、活躍をしてくれなくなったので、原型のね、吹き矢に、戻しましたというわけでやっていくんですけど、相手、これゴレですかね、なんか、すごいゴレっぽいですね。さあ、ここも、いっちゃいまーす。フルカウントですね。で、これに、まあ、アーチャーとか、ギャングとかセパしていくだけで、相手からしたら絶望ですね、これ。さあ、トルネタルでおしゃれに防止してくんのかな。タルババとか使ったらもう、あれね、ギャング追加とかで、これもう、そう。えぐいんですよね、新鋭隊って。結局、なんか前までも使われてなかっただけで、そう、なんか意外と使われると結構厄介なカード、まあ、だったんですけども、よりね、今回はありなんじゃねっていうのはありますね。まあ、ボーラーぐらいかな。ボーラーがどんぐらい流行るのか具合にもよるんですけど、僕もボーラー入りのバルーンとか、ボーラー入りのスケラ、まあ、ウルスケって言われるんですけど、ウルトラいっぱい入ってるスケラなんで、ウルスケとか呼ばれるんですけど、まあ、そのボーラースケラとかもちょっとまたね、動画に出したいと思うんですけど、今日はね、一旦新鋭隊をね、こう使ってみたいかなと思います。というわけで、下方されましたね、コウモリ。さ、まだ使われるとは思うんですけど、前ほどのこう、怖さと言いますか、まあ、そういったものはね、ちょっとないですよね、というわけで、これ、基本的にはスパーキーとかにもね、強いですね、新鋭隊っていうのは。こうなんか、後ろから先に新鋭隊出しちゃうと、こう、新鋭隊が全部スパーキーに美味しくいただかれちゃうんですけど、こう、なんか、それまで、こう、なんていうんですかね、スパーキーには新鋭隊を直接当てるっていうのがね、これ結構大事になってきますね。そうすると、相手マジで困っちゃうんですよ。この、あ、違う、暴れすぎ。このね、この数の暴力にはスパーキーやっぱきついんでね。こんな感じで、あ、待って、新鋭隊1体。新鋭隊1体だけ逆サイクルとかがある。さあ、これはもう、組んでいいんじゃない？で、矢の雨使ったので、雪玉しかないですね。で、スケルトン部隊と雪玉を頑張るぐらい。あ、ザップと雪玉？スケルトン部隊が来るが、数で勝てる。オーケーオーケー、ナイス、来た。さあ。なんならこれ、行っていいんじゃないか？行っていいんじゃないかって思うんですけど、コウモリか。あー、マスケがね。行かれますが、まあ、ジャイスキャラ、ヤナアメザップですからね。ヤナアメザップですが、まあ、吹き矢に、ヤナアメ打ったら、まあ、僕のギャングもアーチャーもね、大活躍するよというところで、さあ、耐えたい気もしますが、やばい、これ痛い、一発痛いですね。あ、コウモリ、殴るまでがやっぱ、解放されてますね。さあ、ボボコへ置いて、耐えたいなと思います。
スサスパーキー。これには、こう、直接ね、新兵隊を当てます。ケツからこれ、新兵隊でしても、4体ぐらいのね、盾がね、ただただいじめられるだけなので。そして、吹き矢にはなんなら矢なめ打ってくれていいですね。僕にはアーチャーがあるので、低めアーチャーからの、そして新兵隊はスパーキーにね、こう直接当てる。そうすると、もうね、相手のスパーキーは、こう、イージーに、ね、処理できますと。いうところで、矢なめも使ったので、こう、ギャングとかね、セパしつつ、こう、両サイしっかりね、打っていきます。で、相手はマスケがいるので、その逆サイに攻めて、オッケーオッケーオッケー。で、アーチャー追加していいんじゃね？あのコウムリを処理、矢なめ防衛。いや、ですけど、逆サイのアーチャーが止まらないよと。さあ、言ったところで、これはもう、相手からしたら、まあ、ジャイスケラ。ジャイスケラ来ますね、622の方に。なので、まあ、吹き矢と、まあ、あとはギャングとか、警戒しとけば、これ大丈夫だと思いますけどね。で、上側止めましょうか。上側をしっかり止めて、そのスケルトン部隊追加ちょっとうまいが、一応5でね、耐えつつ、オッケー。このスケラに対して、吹き矢と、このアーチャー、この2枚ね、2枚目とかね、めちゃくちゃ強いですね、と。まあ、いうところで、今んとこ干渉ですね。さあ、ボーラーですね。ボーラーでも、なんか新兵隊に合わされるじゃないですか。もし来てね。合わされるけど、このデッキの、まあ、メインと言いますか、この攻めのパターンとして、新兵隊ギャングね。新兵隊ギャング。ウッズか。なんか雪玉だか。裂いたらギャング追加っていうのもあるんですけど、メインは小ジョババなんでね。こう新兵隊を裂いて、相手がボーラーを出していきます。そしたら、逆サイね、小ジョバ出すだけで、相手からしたら、おじじいという感じで、まあ、やっていければね、いいかなと。思います。なので、結構強いですよ、これ。本当に。リーグでね、2週間後ぐらいかな。リーグ始まりますけど。リーグでこう、使われる可能性もね、こう、まあ、わかんないですけど。全然ね。はい。まあ、0ではないですね。はい。100でもないですけどね。さあ、というわけで、マスケミニペ。あれ、同じようなデッキ来ましたね。もしかしたら。で、今回はミニペがあるので、スパーキーではないと思うんですよ。スパーキーではないと思うんですけど、あ、そう、同じ系統ですね、これ。出た。同じ系統。多分スケラですね。多分スケラ。ほぼ同じような系統のデッキを引いていく。さあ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 。矢なめ裂いたな。これ、右側にスケルトン部隊追加したらね。あ、ギャング追加したら、雪玉からのスケルトン部隊か。でもスケブがワンチャンないのか。いい。数のご利用しで、突破はできないが、まあと。うわー、ちょっと厄介。ちょっと厄介だけど、これミニペから。うちのババミニペから殴ってくんねえかな。まあそんな優秀ではねえか、さすがに。これ結構やばい。結構やばいように見えるけど、意外と防衛力が高い。よし。さあ危ないですね。危なくて、スケルトン部隊とかいるので、こう、今別に攻めたとしても攻撃が通んないんでね、一回待ちますね。で、相手も、今ね、ジャイ使ったばっかなんで、まあ攻めの形を作るってことは結構難しいかなと思いますというところで、うわー、これ。小ジョババで受けます。一旦小ジョババで受けて、タゲガタワーに行くのが、やばい、痛い。いや、まだ行けますね。ちょっと今のスケラでそんなに入るっていうぐらい入っちゃったのが苦しいんですけど、相手としても、この、新鋭隊と、そしてババコヤと、まあ、アーチャー吹き矢2枚いるのは結構きついと思うんですよね。今からね、勝ちたいと思います。これ、僕の方が絶対いいですから、いいですというか、勝てると思いますね。アーチャーと吹き矢を一緒に処理されるのが良くないですね。さあ、スケルトン、あれですね。矢なめ使ったので、ね、さあ僕の、うわ、新兵隊6体ともお前全部同じサイド行くことなんかある？ちょっと待って。ボケ。全部同じサイド。仲良すぎか？そう。これなんなら？雪玉使った、次矢なめですね。矢なめをギリ回んのかな？いや、めっちゃいいファイボ。めっちゃいいファイボだけど、いい矢なめ。さあ。通るよ。これもう一枚出る。もう一枚出ないとタワーが落ちていく。いや、素晴らしいですね。このファイボね。忘れた時に降ってくる。このファイボがね。さあ、いい感じにね、決まりましたよ。というところで、新兵隊結構強いと思いますけどね。なんかジャイとかも途中ババカが突破されましたけど、あれババカか。なんか新兵隊活躍してるって感じですけど、まあ、この影でのね、活躍ですよね。というところで、新兵隊ね、私的にはすごいいいんじゃないかなと。思ってます。まあ、わかんないですけど。まだ環境が始まったばっかだったら、こう、みんながね、こう、今までの環境でめっちゃ強かったら、ロイジャイとかずっと使ってたり、こう、新環境だから、こう、新兵隊使って、ボーラー使って、コウモリ使わないみたいな感じの、環境をすぐと、環境ちょっと落ち着いた後って、また変わるんでね。まあ、今の段階だと、個人的にはね、
結構優秀なんじゃないかなと思っております。というわけで終わります。よければチャンネル登録、高評価、コメントもよろしくお願いします。ではお疲れちゃんでした。またね。